あったちょっとレンガの寸法でこれ作ったので、でもこちらは実物はちょっと5ミリから7ミリでかいです。マジかー。もうしょうがないので、ちょっとこう奥にずらして、ちょっとこういう感じでちょっと作ろうかと思います。で2段目はこういう風に積んで、ここに乗っけて、これは半分に切ろうかと思います。よし。よし。よっしゃ。イメージとしてはこんな感じです。ではちょっとセメントで組んでいこうと思います。ではブロックを積んでいきます。実はここに使ってた枠で、じゃーん、秘密兵器作りました。これはこうセットして、こうセメントを流すと約10ミリぐらいの厚さのセメントがきれいに敷けるものです。こちらがこうで、こちらがこうです。これでちょっと能率がアップします。へい。よいしょ。あ、そっか。これはあった。よいしょ。よし。よいしょ。
この間をこういうふうに整えます。固まりました。社官さんから聞いたんですけども、セメントはじっくり固めた方が強度が強いそうです。なので冬場の場合は、じっくり固まるからいいですけども、夏場の場合は乾くのが早いですので、水をかけてじっくり固めるといいそうです。ホームセンター行ってちょっとアングル買いました。これは 3×30×1820 です。これをちょっとこんな風につけたいと思います。ちょっとこの長さでカットします。あと池丸子と買ってきました。こちらはこの幅に合わせてカットします。この上とこの上と2段作ります。こういうのをバリッと言いますけども、これ手で触ると危ないですので、ちょっと削ります。パレットの廃材でちょっと木枠を作りました。これをこんな感じでちょっと挟みます。よし、よいしょ。
よし、できました。ちなみに仕上がりは超下手くそです。なので皆さんにお見せできないので、遠くからこんな感じで、横から見て分かりますように、このアングルの上にこう乗っけてますので、まあ落ちることはないです。とりあえずこれでよしとします。実はこれ下面もちょっと作りました。まだこっちの方が2回目とあってしっかりとついてます。仕上げ面もまだこっちの方が綺麗です。よし、できました。こんな感じです。こちらに焚き木を置いて、この上で調理します。今回溶接でこういう風に作りましたけども、実はもう一個案があったので、ちょっとそちら紹介したいと思います。よいしょ。ちょっと種類が違いますけども、とりあえず部員のんちの溝を2つ作りました。あとこうどんどん作りますけども、これがこちらにこう置きます。ちょっと仮に上に乗せますけども、あとはこういった切った丸棒をこういう風に乗せる考えでした。これをどんどんこういう風に乗せていけば、こういう風にできます。この方法ですと、ただ池形丸子をカットするだけなので簡単にできると思います。せっかくなんでちょっとご飯炊いてみます。これが初挑戦です。火がバラバラ。
本当はまだ見たらいけないんですけど、なかなかマニュアル通りにいかないので、ちょっと一回見てみます。焦げてる。焦げてる。マジで。まあ最初はこんなもんです。一応蒸らします。そっか。お、水分がでもちょっと、うわ、こんな感じです。黒焦げや。お、ですあ、真ん中、あ、でもここ、意外におこげがいいかも。ではないです。こんな感じです。うわー、とりあえずこの白いところをのせます。ちょっとせっかくなんでおこげとは言わないですけど、焦げてるののせます。よし。いただきます。そうだ、まずは純粋にちょっと白いご飯を先に食べます。ちょっと待ってよ。よいしょ。味は焦げてますけども、すごい美味しいです。続いてこちら。焦げてる焦げてるけどうまいです。ちょっとこの部分、これ食べます。高い。高い完食です。次はリベンジします。それではさようなら。実はこれバーベキュー用にも変身します。レンガをここに置きます。よいしょ。こちら置きます。よいしょ。これでちょっと高さが高くなります。袋貼ってますけど、ちょっととりあえずでこの上に炭を置きます。これを置いて、あとこの上にもこういうふうに置けばジュージュー焼けます。うわ、前回の炭がよいしょよいしょ。